韓国反日攻勢崩れると、デジャンドンスキャンダル。この共に民主党というのは反日政策の最前線を言っている。でこのユン・ソギョルで、そして国民の力というのは対北朝鮮強硬派でもありますから、ミサイルの打ち上げ本数とかもね、ひょっとしたら増えてくるかもしれませんよ、という。こんにちは、カズです。越境 3.0! ということで、今日も始まりました。越境 3.0 チャンネル。本日もどうぞよろしくお願いします。まずはセミナーのご案内からです。7月の8日土曜日、14時、大阪の方で開催します。続日本人が知るべき2023年の中東情勢。こちら先日大阪で行われましたセミナーの、大好評だった内容を、さらに続編をというリクエストをいただきましたので開催します。大阪の皆さん、ぜひご参加ください。そして、ドルと原油と世界経済2023最新バージョン。こちら、鹿児島の方に伺います。来たる鹿児島上陸ということで、5月の20日土曜日、こちら参加費無料となっておりますので、鹿児島の皆さんぜひご参加ください。為替アナリストのちょいよれ先生と私石田和康でお届けします。いずれも参加申し込みは概要欄のリンクの方からよろしくお願いします。皆さんの参加をお待ちしております。どうぞよろしくお願いします。そして本日のテーマは、韓国反日攻勢崩れるということでお届けしたいと思います。先日岸田首相と韓国ユン・ソギョル大統領の日韓首脳会談が行われました。こちら日本で開催する日韓首脳会談としては12年ぶりということで、まあかなりいい雰囲気の首脳会談になったようなんですけれども、まあ、岸田首相とユン・ソギョル大統領ね、まあ、結構意気投合してるみたいで、日韓シャトル外交の再開とか、シャトル外交再開というのは昔やっていた、なんかそのシャトル的に外交するという、まあ、それぞれの首脳が頻繁に相手国を訪れて首脳会談をポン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 やっていこうみたいな。まあ、ユン・ソギョル大統領というのは、まあ、就任後もう1年近く経つんですけれども、昨年3月の大統領選挙の時、その時に公約で掲げていたのが、戦後最悪になった日韓関係を修復させることからまず着手するということで、まあ、日韓関係の修復というのは彼の、まあ、マニフェストみたいなもんだったんですけれども、まあ、その上で最大の宿敵となっているのが、まあ、反日政党の、まあ、共に民主党で、そしてその代表イ・ジェミョンということで、前大統領のムン・ジェイン大統領の政党、共に民主党というのが、まあ、ものすごい反日政党で、まあ、そのムン・ジェイン大統領が進めていた政策によって、まあ、戦後最悪の日韓関係という形になったんですけれども、まあ、韓国のために、まあ、それを改善することが必要であろうというような考え方が、まあ、ユン・ソギョル現在の大統領なんですよね。まあ、そのユン・ソギョル大統領、日本が大好きなようで、まあ、岸田首相との食事会でもすき焼きを食べて、でその後2軒目はしごをしてオムライス食いに行ったというね、まあ、非常に和やかな和気あいあいとしたお食事会だったようなんですけども、その日韓首脳会談をやったそのすぐ後に、反日政党共に民主党のイ・ジェミョンが起訴されたという。これ日韓関係を修復したユン・ソギョルからしてみたら、まあ、いよいよ反日勢力の掃討作戦に、まあ、ちょっとずつ結果が出てきたというような、まあ、そういったニュースです。まずはこちらのニュース。最大野党代表在宅起訴、背任や収賄罪で韓国検察ということで、まあ、越境 3.0 チャンネルでもこのイ・ジェミョンに関するネタはね、いろいろと出してきますけれども、このイ・ジェミョンのカウントダウンということで、まあ、何度か動画をお伝えしたんですけれども、視聴者の皆さんからコメント欄の方にいただいているのが、これカウントダウンが長すぎるだろうと、まあそういうようなお声をたくさんいただいてるんですが、これがいよいよ在宅起訴ということで、検察によって起訴されたので、まあいよいよイ・ジェミョン被告人ということで、まあ今後被告人扱いになってくるわけですね。裁判が今後始まるわけです。で、在宅起訴ということなんで、身柄の拘束はされずに起訴されたということなんですが、まあ何で起訴されたのか、まあ彼には数々の疑惑があります。まあその数々の疑惑、両手で数え切れるかなっていうぐらいの、まあ7個、8個、そのぐらいのまあ疑惑があるわけですけれども、まあ、その中でも一番大きな疑惑がデジャンドンスキャンダルで、そしてそれに続くのがスンナム FC 賄賂疑惑ということで、まあ、賄賂、収賄みたいな、まあ、そういった疑惑が多いんですよね。こちら連合ニュースの記事によると、韓国ソウル中央地検は22日、昨日ですね、最大野党、共に民主党、イ・ジェミョン代表を背任収賄、利害衝突防止法違反、腐敗防止法違反、犯罪収益、隠匿規制法違反の罪と、まあ、いくつもあるんですよ。まあ、そういったいくつかの罪で在宅起訴をしたと
イージミョンはソウル近郊の京畿道スンナム市長時代の都市開発事業などをめぐる背任容疑や、大企業に地元のサッカークラブスンナム FC への後援金を出させる代わりに建築許認可などの便宜を供与した疑いが持たれていたと。でこれが2021年9月の捜査開始から1年半で起訴されたということで、まあこちらね、イージミョンもすごい粘りに粘って、まあなかなかここまでたどり着くの1年半かかってるわけですけれども、まあ捜査開始から1年半で起訴されて、でその中ででもまあ特に大きな疑惑と言われているのがこのデジャンドンスキャンダル。このスンナム市デジャンドンというところ、ソウル中心部まで車で1時間、インチョン国際空港まで車で2時間という、このスンナム市に開発される、新しい住宅都市開発、これがデジャンドンプロジェクトなんですけど、このデジャンドンプロジェクトに関して、まあ、巨額の賄賂を受け取っていたりとか、であとは市長という権限を使って特定の企業に利益を供与させたという、まあ、そういった疑惑が持たれていて、これが一番大きな疑惑ということで今回起訴されています。このデジャンドン都市開発スキャンダルというのは、まあ、このキムマンベというデジャンドン都市開発企業の大株主がいるんですけれども、彼が疑惑の中心人物で、スンナム市側にイージェミョン元スンナム市長とユードンギュ都市開発企画本部長、そしてチョンジンさん、スンナム市政策秘書官というイージェミョンの最側近がいるわけですけど、このキムマンベが自分の権益の半分をイージェミョンに渡すとユードンギュに提案して、でそれをユードンギュがチョンジンさんに提案をして、イージェミョンに報告をして、イージェミョンがチョンジンさんにその承認をするという、まあ、そういった流れの中で、キムマンベからイージェミョンに対して428億ウォン供与したのではないかと。これが巨額の賄賂であるということで、この疑惑が捜査のメスが入っていたわけですよね。でこれに対していよいよ在宅起訴されたということで、でイージェミョン、彼は共に民主党の代表ですから、この共に民主党というのは反日政策の最前線を言っている、まあ、そういった政党ですから、これが韓国の政界で、この共に民主党と、まあ、現在の大統領のユン・ソギョルの国民の力がずっと対立をしているという、まあ、これはこの現状ではなくても、その前々からそういう構図が韓国のまあ政治構造としてあるわけですけれども、共に民主党というのは反日である、でなおかつ対北朝鮮融和政策、いわゆる対応政策というもので、で現在の大統領ユン・ソギョルは北朝鮮に対しては強硬政策という、その北朝鮮融和派と強硬派がまあ対立をしているというのが、これがそもそもの韓国の政界の構造なんですけれども、その共に民主党が代表が起訴された。でこの代表イ・ジェミョンというのは非常に求心力の高い共に民主党のリーダーであったので、彼が起訴されて力を失ってくることで、共に民主党もそのものも力を失ってくるということで、まあ、ユン・ソギョルの公約として掲げていた日韓関係を修復させると、そういった考え政策が今後まあさらに推進されていくんではないかなという。でこのユン・ソギョルで、そして国民の力というのは対北朝鮮強硬派でもありますから、まあ、北朝鮮と韓国の関係というのが、まあ、今後どうなっていくのか、北朝鮮もさらに強硬に出てきて、まあ、ミサイルの打ち上げ本数とかもね、ひょっとしたら増えてくるかもしれませんよという、まあ、このチャンネルの視聴者さんでは割とイ・ジミョンをバックアップしている、まあ、そういった視聴者さん多くて、まあ、それはなぜかというと、日本と韓国はその友好関係作るべきじゃないと。これ友好関係作ったとしても、また何年後かには同じことまた言い出すんじゃないかと。徴用工問題とか慰安婦問題とか、またどうせほじくり返してくるんだろうというのが、まあ、結構視聴者さんの中にはそういった意見が多いので、まあ、そもそも日韓関係というのはこの友好関係戻すべきじゃないと、そのためにイ・ジェミョンという人間が必要なんだというようなね、まあ、そういった考えの方も結構多いんじゃないかなと思うんですけれども、そのイ・ジェミョンが力を失ってきて韓国はどうなるのか、日韓関係どうなるのか、南北関係もどうなるのか、ちょっと注目なので、また新たな情報入りましたらお届けしたいと思います。でそして最後にご案内です。こちら越境 3.0 チャンネルジャパンツアーボリューム3土佐清水四万と4月の20日から22日で行うんですけれども、こちら定員まであと少しとなってまいりました。まだ若干名募集しておりますので、この3日間のツアーぜひ一緒にご参加いただける方は参加いただけたらと思います。なんで土佐清水四万なのか、まあこれあの前の動画で解説していますけれども、まあ僕自身が大好きな町で、なおかつ現地にいろいろと人脈を持っていること、でそして一番は漂流してアメリカに行って、でアメリカからいろんなものを持ち帰ってきたジョン万次郎のゆかりの地であること、でその一方で平安時代初期に空海弘法大師が遣唐使で中国に渡って、中国のいいものをまた日本に持ち帰ってきてっていう、その空海のゆかりの地でもあること。空海は生まれたのは、まあ、讃岐香川県と言われているんですけれども、まあ、彼ら
空海もジョン万次郎も足摺岬というその四国最南端の場所に非常に強いゆかりを持っている。まあ、ジョン万次郎はその足摺岬出身なんですけれども、空海は遣唐使で中国に行っていた時に中国から投げた仏教の道具というのが東の方に投げたらそれが落ちた場所が足摺岬だったなんていう、そういった言い伝えもあったりとか。でまあ、あとは彼は仏教の原点は南方浄土にあるということで、南に向かっていたらそこは足摺岬で、そこに金剛福寺というお寺を空海が建てたということで、まあ、空海にとってもジョン万次郎にとっても非常にゆかりの地であるところがこの足摺岬という場所。この足摺岬にはもういろんな魅力、いろんなこの歴史が詰め込まれているので、まあ、ここに皆さんと訪れて3日間濃厚な時間を過ごしていきたいと思います。詳細とお申し込みは概要欄のリンクの方の動画の方をちょっとご覧いただいて、そちらの方からお申し込みいただければと思います。皆さんの参加をお待ちしております。まあ、このチャンネルでは韓国の政治経済に関する情報もいろいろと過去に配信しております。こちら過去の再生リスト、朝鮮半島情勢の方からぜひ過去の動画もご覧ください。越境 3.0 チャンネルではこういった世界の情報をお届けしております。毎日夜8時に更新しています。世界の情報をもっと知りたいなと思った方はぜひチャンネル登録いただけると嬉しいです。本日も最後までご覧いただいてありがとうございました。せーの、 Here we go。世界とつながりたいあなた、待ってます。